皆さんこんにちは、建築士建築も伊藤チャンネルです。今日はですね、ちょっと趣向を変えて基準会のプランニングの仕方、事務所ビルにおける基準会のプランニングの仕方の考え方について、一緒に考えてみたいと思いますね。で今、画面上のこれですね、これは何かっていう と、コアと事務所が4つ取った場合の、レンタブル費っていうのを出しています。要はですね、18×3×6コマで18ですよね。でレンタブル費を 70% を満足するために、コアの70%から30%を引いた部分ですよね。そうすると、まあ、5.4コマ、この16コマあるうちの、5コマ分っていうのは、この貸し事務室以外のものに使えるよっていうところで、なのでそのコアがだいたい5コマ以内なら、OK ですよという、解説となります。でですね、これはまあ片側コアなんですけれども、これ以外に、ここに事務所が4室とってちょっと見づらいですかね。こっちに、両端コアで、ここを屋根と想定した場合で、そうするとこう16コマになりますよね。でそれでレンタル部費を満足するためにレンタル貸し事務所面積以外の0.3をすると、まあ、4.8 ということで、これも成立すると、両端コアもで、もちろんですね、このセンターコアっていうのも、成立するということが、まず、覚えてほしい事実ですね。でこの 3×6コマはどこから出てきたんじゃいっていうところで言う と、まず事務所のこうスパンっていうのは基本的に2スパンまでなので、それを超えるとなかなかこう事務所として、厳しいですよね。構造的に長手方向にこう3スパンある事務所っていうのはなかなか考えづらいので、2スパンっていうのをまず基本として、押さえておくということで 3×6 になっています。で、今3つ挙げましたが、この中で、まず何から考えていけばいいのかっていうと、で一番プランニングしやすいこう片側コアですね、これをまず、考えていくのが王道ではないかなと思います。でその次にですね、こう4室こう全面道路が例えば、3つぐらいあった時とかに、こう道路ですね、この車線部が、この中心コアっていうのも あるのかなと思います。なので、まずはこう片側コアから、繰り返しになりますが片側コアから考えて、その中心コアというところを考えていくのが、いいのではないでしょうか。でその次に、こう両端コアなんですけれども、これはですね、片側コアじゃないと解けないという問題はおそらくないんじゃないかなと僕は睨んでおります。で、ちょっと、補足になりますが、4×5 っていう部分も想定されるので、これはですね、センターコアが、有利になりますね。基準会を考える上で。なので、この2つ、片側コアかセンターコアというのを、中心にこう選択肢として基準会を考えていくのとよろしいのではないでしょうか。今日は以上となります。